よしよし、下味はバッチリだ。より美味しくなるように二度揚げをしよう。最初は低温の油で揚げて中に火を通す。その後高温の油でカラッと揚げる。きつね色でいい感じだ。なんだこれ、外はサクッと中はジューシー。そこにあるではないか。もっと美味しくなるんだよ。